大好きな彼と今月から同棲。しかし彼のいびきが終始爆発的にうるさく、本当に眠れないです。起きてるときは大好きなのに寝てるときは殺意が芽生えます。ノーズテープを貼らせたりしてますが、どうしたら病院に行ってくれると思いますか？僕の知り合いの死んだ魚のをしてる性格の悪いおっさんがいるんですけど、で、その人がびっくりするぐらいいびきがうるさいんですよね。なので、昔、うちにちょこちょこ飛ばることがあったんですけど、そうすると、他の人が、あまりにいびきがうるさすぎて寝れないっていう。僕はあんまうるさいの気にならないんですけど、で、結局、綺麗は結婚したんですけど、対策としては、寝室を分けるっていう対策になったそうです。はい。要は本人のいびきを止めるは、基本難しいんですよ。一応なんかいびき外来とかあるんですけど、それで治らない場合も多いので、なのでもう、うるさいのをなんとか対処するじゃなくて、うるさいやつから逃げるっていうのが正解みたいですね。はい。